スーパーマーケットいきなりボーナスタイム突入でございます。ボーナスタイム。ああ。ああ。そうです。はい。チャンさん、買い物に来ている主婦のエプロンが虹色に光った。佐野さん、買い物カゴが3つ増えた。意味ないだろ。佐野さん、2%オフになった。佐野さん、監視カメラの電源が全部オフになって万引き G メンが全員帰った。ライフのログはハートまみれになった。万引き G メンが全員帰ったってわかってことは万引き G メンだってバレてるってこと。1分経過。キャンさん、と野菜売り場のところに肉が積まれた。やった、うろうろしなくてすまん。試食売り場のおばさんの手にでっかい剣が。なんかって何の得がある。やめてください。なんか隣のガッツの駐車場も使ってよくなった。レジ開けっぱなしになってて現金掴み取りたんだ。治安が悪すぎる。はい、フリートさん、ボーナスタイム途中鈴木奈々です。焼肉鈴木奈々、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 できれば同じ値段でステーキを。3分やないかのリズムだって。よそさん、レジが大量の50円硬貨になった。チャンさん、いつもは開いていない扉が開いた。100g が 1g ということになった。99% でいいけどな。内川さん、ナスに棒の刺さったあのお盆のやつが大量に並べられてたんですね。え、誰さん、ウマ娘が来た。ウマ娘そのままで呼ばれてないんだ。あの偉い人が代わりに買ってくれた。はい、ペンを置いてください。3分切れました。ペンを置いてください。スーパーの全部の商品がお店の中央に集まった。天井からかかってるトイレ の表示の札が僕たちの手の届くところに。絶対にない、この重量を他に回すべきだって批判されたが、乗組員から好評になった宇宙船の説。では行きましょう。スタートです。はい、古里さん、現在の重力を表示してくれるんですけど、もうずっとゼロだって意味がない。はい、田野さん、あのロケットを形をしたミキさん。トイレって書かれてる鉄の塊。何が良かったんですか。メーク。
からターに行くメーター。巨匠さん、無人島に持っていきたいものを質問してくれるロボット。はい、タノさん、あのね、こっそりさせてください。宇宙船入れ。タノさん、あの前の船長と同じ重さの米だわ。生米がいらんし。あと食堂ですってドア開けたら上にチューブみたいなのが垂れてて、それを見たらなんかクソデブがそれをジュルジュル吸ってて食料人類とは全く同じ。VR 日高屋。あのよりのジャイサンスシューマイルーム。いろいろ出せるようにした方がいいですよ。残り1分。はい、チャンスさん、なんかプロジェクターが置いてあって、その最も細い牛の角が見れる。巨匠さん、無重力体験小説。読んで。大さん、上に出るドリンクバー。コスミトさん、なんでかわかんないですけど、ホゲータ饅頭が売られてるんですか。ボーリング場。言い方だけ独立性が。はい、ジャイさん、全部これからの畑。全部だけはコツミツドさん、裸サウナ。全部そうなんですよ。今、ペン置いてください、ペン置いてください。では、じゃあ、タオさん、泣いてるロボット。ジャイさん、知らない猫。知ってる猫になるだろ、すぐ。佐野さん、あ、ちっちゃくここにアームストロングって書かれてあるタンス。はい、以上です。ありがとうございました。1位196ポイント佐野。ちなみに2位が188ポイントの藤川さん。